今日午前11時25分ごろ、丸亀市にある琴電琴平線の津幡踏切で走行中の上り列車と軽トラックが衝突する事故がありました。警察によりますと、軽トラックを運転していた善通寺市吉原町のパート従業員の男性が腕などに軽い怪我をしましたが、命に別状はないということです。列車には乗員乗客合わせて11人が乗っていましたが、怪我をした人はいませんでした。現場は遮断機と警報機がある踏切で、事故の弾みで遮断機が折れたため、琴電が今後の対応を検討しています。